ちゃん。こんにちは。さあ、ゆたかさん、はい、今 X で、まあ、一昨日昨日とかなりざわつかせているニュースがありまして、はいはい、NPB が、まあ、来年2月1日からなんですけれども、はい、写真、動画などの撮影及び配信送信規定を策定ということで、はい、2月1日から写真動画の配信を、まあ、一部いろいろ条件があるんですけれども、ちょっと禁止というものを発表しました。はい、でこれによって今 X で野球ファンが賛否両論出ています、うん、はい、でこれまあ詳しく言いますと、これざっと、まあ、ボールインプレー中のプレーヤー選手については写真動画の撮影に制限はないが、時間の長さに関わらず一切の配信送信を禁止する、まあ、動画で写真で撮ってもいいけれども、これを配信したり送信は一切禁止すると。ただボールインプレー中のプレーヤー以外を撮影した動画のうち140秒以内であれば配信送信を認める、ただしその場合は試合終了後とするというふうに出ています。で、まあ、例えば誰がホームランを打ちました、はい、その映像を撮ってました、はい、もうすぐはあの配信はできないということだね。できない、撮ってもいいんです。撮ってもいいんだよな。で、あの140秒で試合が終わったら、はい、それ140秒以内だったら流してもいいっていうことだな、はい、あの以外です。あ、プレイヤー以外、プレイヤーは一切もう配信はダメです。あ、そうなの。そうです。じゃあ X で、はい、あ、 あいつホームラン打ったって、はい、あ、ちょっと映像探そうって言っても映像出てこないんだ。これから出てこなくなります。それをおっしゃった人は分かります。見たいですね。いや、困るよ、そら。リアルタイムで見てない人は。いや、だってさ、6試合全部が見れるわけじゃないし、はい、いや、だから、まあ、例えばさ、スライディング、うん、これをアウトかセーフかって、うん、X 探したら必ず出てくるからさ、誰か撮ってくれてるんですよね。誰か撮ってくれてるから、はい、それは助かるんだけど、助からなくなるね、これから。これからはもう、そうなんです。ダメなんです。なんでダメなんだよ。これは、まあ、営利目的だったりで、YouTube に、それをやっぱり、いや、まあ、例えば、X だったらお金にはなんないじゃない。いや、でもこれ今 X でも再生回数がいくともらえるんですよ。ああ、そう。あの、変わったので X と Twitter の経営が。それはさ、はい、OB だったら大丈夫っていうのはない。ダメです。そしたら取りに行く。行きますよね。一切ダメです。ただその自分がもちろん楽しむために動画を撮影したり写真を撮る、これはもう OK なんです、楽しむために。ただそれを、プレイヤーに関して、ボールインプレー中のプレイヤーに関してはそれを配信したり誰かに送信するのはもう一切ダメ。それ以外であれば、例えばあの今どこどこの球場来てます友達とみたいなのを撮るのは140秒以内では配信とか、あの配信とか送信は OK。 来てますよって裏に際どいプレーが映ってるから、あ、それダメだ。それもダメだ。ダメだと思います。後ろに映ってるっていうことで。いや、これ規定作るの難しいぞお前。はい、絶対流れてくると思うよ。あの、でもそれを自動的に AI が判断してバンするのか、うん、本当それが一番いいんですよね。まあね、はい、だからこういう映像はダメだとか、うん、ね、そうやってやるんだったらいいけど、はい、これやる人はやる、うん、ね、それですり抜けてるやつはお金になるとか、うん、そんなんだったら不公平が生まれるよ。そうですね、多分だからまず一つはこういうルールが2月1日からできると、一般の でもインプレー中でしょ。そうです。とかどのこうのって記載してる時に、うん、キャンプ中もダメだっていうのは2月1日からインプレー中も何もないやんな。宇田さん YouTube でもキャンプ行ってらっしゃると思うんですけど、はい、今スタッフの方に聞いたらちゃんとそれは許可を取って、いや、それも許可ちゃんと取って、はい、差し入れ持っていかないと撮影しないんだ。いやいや、そうですね、手土産持ってね。いや、別に要求されてるわけじゃないけど、はい、一応ね、気分的に分かります、ね、差し入れを持ってて、はい、ありがとうございます、よろしくお願いしますって。いや、許可は全部得てるよ。ただ許可を得ていなくてグレーのままで撮ってらっしゃる方もキャンプで、まあ、ちらほら見受けられて、それはやっぱり広報さんもあの困ってらっしゃるっていうのは、まあ、そうそうだろうね、はい、いや、それは許可いるでしょ。そうですよね、いくらね OB の方といえども、まあ、常識的に許可はいるよ。でもそれをねやってらっしゃる方がいるっていうことで、ね、2月1日からのね、これやっぱりキャンプも、うん、やっぱりそのね
ダメということになってきますし、あとは、他人の体の一部や身分証 ID などを拡大強調するような撮影行為は禁じるということで、場内 の飲食物の売り子さんであったり警備担当者らを必要に撮影するケースが見受けられるということで、警備担当者って誰、男の人、はい、の ID、 それを取ってどうすんの。例えばなんかこう、ね、注意されたら晒すとか、もういるそうです。やってんなよ、マジで、うん、そうなんですよ。そんなでも即刻退場だよ、もう。いや、本当ならそうですよね。あとは、まあ、ビールの売り子さんたちの際どい撮影、いや、もう際どい格好してるからだよ。そう、だからズボンでいいですよね、長ズボンで。もうスパッツかなんか。スパッツかなんかね。ダメか、スパッツだとダメです。ダメか。またあの、体の強調されるところを撮ったりとか。モンペ、モンペ。もうモンペって知ってるかね。今の子たち知らないかもしれないですけれども。知ってんの。モンペ知ってますよ。おすごいね。あの、見たことはないですよ。入ったことはあるけど。入ったこともないですけど。いやいや、もうね、そういうセクシー系はいらないと思うよ、球場に。うん、もうそうですよね、うん、ただチアリーダーとかがいるとかね。あと、あのバレーボールもバスケットボールも。いや、俺チアリーダーもいらないっていう派だから。ああ、台湾とかいらないと思う。うん、だって野球を見に来るわけでしょ、はい、それでお客さんを引きつけてるわけじゃないでしょ、うん、野球が魅力で来てるわけでしょ。そうです。もちろん俺はいらないと思う。あと、あのチアリー、 そのうちは土俵の周りでこんなのあるやつを本当そうなってきますよね。いや、おかしいでしょ。確かに、まあ、あのチアリーダー、あの各球場にチアリーダーって言って、うん、あのイニング交換にいろいろ。最近ではさ、楽しみはさ、うん、DeNA のリレーが、うん、ディアナが、もうあの楽しみでしょうがなくなってきてるもんな。ユダさん、それじゃ困るわけよ。俺も、そうだ、それそうですよね。だ、あれも走ってる時に、まあ、ヒラヒラなったところをもし取れば、それはダメ。ダメはそういう衣装で走ってるから、まあ、それもしょうがないんだけど、うん、あとチアリーダー踊った時に足上げたりバク転もするので、あ、なんでそのチアリーダーいるのかねと思うよ。チアリーダーこぞっているじゃない。チアリーダー目当ての方もいるんです、野球じゃなくて。いや、だから、うん、チアリーダー奥からそういう目当てが出てくるわけで、各球団はやっぱチアリーダー目当ての方も来てほしい、商売になるっていうことだから、ほんま、なんかね、それももう俺はあの球場のグラウンドってさ、うん、やっぱ選ばれし人間しか入れないっていう、うん、俺はそう思ってて。なるほど。まあ、古いかもわからないけども、うん、やっぱ神聖な場所なんだよね、うんうんうん、だから、まあ、例えば土俵に女性が上がらないとかさ、上げダメですもんね、うん、でも上げるようになったのかな、今土俵なんか問題があって、ちょっと、まあ、そこら辺は分からないけども、はい、いや、その入ってもいいんだけど、うん、ヒールでは入らないとか。あ、もちろんもちろん、ね、もちろん、まあ、今人工芝だから入っても別に構わないけど、うん、まあ、だけどなんかそういうあそこのグラウンドに入るために努力して頑張ってみたいな、うん、あれをさ、なんかこんなになってねえ、マンドロでこんなな、ね、やられると、いや、土のグラウンドだったらもう果たしてやろうかなと思うよ。そのグラウンド前整備しろみたいな。あの選手現役の時に皆さん選手たちってあれ見てました、やっぱり。俺らの時はいなかったから。あ、ボールガールみたいなの人がいて、で、チアまではいなかったな。いなかったんですね。チアまではいなかったと思う。そっか、まあ、ただアメリカンフットボールとかになると、やっぱりあのチアリーダー あのアクロバティックな、あれもすごい一つの名物として。でもさ、チェンジになってさ、うん、ね、いちいち入ってこないでしょ。あ、もうあれだけですね、まあ、まあファールグラウンドの横でやってるぐらいでしょ。あのアメフト、アメフト の, あのゴール裏のところでやってるぐらいでしょ。うーん、わーみたいなね、それかハーフタイムの時に出てきて、選手がいない時に出てきて、うんうん、確かにそうか、でしょ、試合中ですもんね。試合中もノーベツ幕なしだもん。でもキツネダンスは許す。どう、またあとジンギスカンと、ジンギスカンとね、キツネダンスはいいと、まあ、あれはね、なんかこう、あ、可愛 いなと思う。踊っててでもね、インフィールドには入らないね。あ、そうですね、うん、あの入らずに、やっぱりあのもちろんもちろんあのファールゾーンでやってますけれども、まあ、これも賛否両論がありまして、あと他にも理由としては、実は8月の頭にあのロッテの吉井監督が、まあ、ベンチだと思うんですけど、手元の資料を見てた時に、はい、まあ、ファンが望遠でそれを、まあ、
盗撮というか、まあ、興味あるんだろうなやっぱり、はい、それはしょうがないや興味あって。そうなんですよね。ただそこまでの防衛持ってくんなっていうのは重いやろうって。すごいの持ってる方いらっしゃいますよ。いやすごいよ。ですよね。毛穴まで取れる。そう、あれ何取ってるんだろうっていう。怖いぞお前。本当ですよ、毛穴までやられたら。でそのサイン、あの手元のデータを取って、それをなんか SNS に載せたかなんかで、まあ、ロッテファンの方がオリックスファンに対してはちょっとまあ怒りということもあったり。それは何、オリックスファンが撮って載せたの？なんか一応ロッテファンじゃないの？オリックスファンが撮って、それを誰が分かったんだ？載せてオリックスファンって、まあ、アカウント見れば、まあ、分かるんですよね、どこのファンかっていうのが。でまあそういうこともあったりとか、あとは例えばあの最近だとあの高津監督と片岡コーチが、はいはい、あのちょっとね、やったというかあったんですけど、はい、そういうシーンもやっぱり NPB としては、まあ、動画配信とか流してほしくないみたいなのもありますし、あとはやっぱり YouTuber が試合をずっと撮ると、でそれを営利目的で YouTube に開けて、まあ、いろいろこう使ったりとか、でその時に映り込みたくない人たちもやっぱり周りのファンとしてはいるということだったりとか、あともともとその放映権っていうのが 各テレビ局だったりとかにありまして、でその放映権を持っていないテレビ局はスポーツニュースの時にそこから例えば15秒いくらとか1分いくらってかなりの多額のお金で買ってそれを放送しているわけで、それをやられてしまうと、なんというかという、まあ、権利が崩壊しちゃうよな。そうなんですよねっていうのもあるので、まあ、そういうことも含め今までは黙認してきたけれども、まあ、ちょっと、もうここで取り締まらないとということで NPB が策定という動きに出たみたいなんですけど、あと、まあ、誹謗中傷にもつながると、選手、監督、コーチの。これは豊さんはまず率直に賛成派、それともいやいやそんなことしなくていいよ。いや反対か賛成かっていうのは分からないな。うん、今までそんなに、いやそれはさ、はい、なんかその気候側がものすごい迷惑をかかってるとか、はい、まあ、そういうのでこういうことになったんだと思うんだけど、うん、俺は別に大して何の問題もないもん、うん、いやだからへえみたいな感じではいるけども、うん、はい、ただまあ携帯を持ってる時点とかパソコンがある時点、防衛を持ってる時点で、うん、まあ、そういうことは起きるだろうなっていうことはあるけども、はい、俺には全く被害のないなんか関係のない話ですよね。何も関係のない話だし、映像も使ってないし、そうなんですよ、ね、いやだから映像を使いたいなって常々思うけども、うん、やっぱお金がかかるし、はい、権利の問題があるしみたいな、うん、まあ、ところで使えないからね、うん、だから何の問題もないんだけど、はい、でもそれを取り締まるんだったら、うん、まあ、とにかく、まあ、今もう携帯持ってない人いないよね、はい、まあ、そうなってくると携帯をピッてやった時点で、うん、その席が分かるとかね、あ入場した時にピッとやって、はい、誰がこの携帯を持ってるとか、うんうん、だから発信したらもうすぐ分かるとか、うん、誰が発信したとか、うん、もうそういうシステムをもう立ち上げるしかないかなっていう感じはするけどね、うん、あと不公平さは出てくると思うんですよ。誰か例えば取り締まられて罰せられた人がいて、いやいやでもあの人もやってるのにあっちはなんで大丈夫なのとか、もういや大変な、そう膨大な数ですよね、まあ、大変な作業になってくるし、うん、本当にさ本当に膨大な数になってくるよ、はい、もうそうなってくると面白がって、うん、ギリギリのところを、うん、こう探してやってくるやつとか、はい、これはどうすんだみたいな、そうグレーなところをついてくるとか、いやもう絶対あるからさ、うん、もうめんどくさいなとは思うけども、はい、でもやらないと野放しにしてると、うんうん、どっかで規制をかけないとダメなんだろうね、はい、多分そうですね。これが何か一つちょっと抑止力になってほしいっていう気持ちもこもってるとは思うんですよね、うん、でも昔は考えられないけどね、いきなり動画が見れるの、うん、なかったですからね携帯が、うん、でも X 開いたらもう動画流れてるみたいな、そうだから X とか SNS とか YouTube が出てきたのでそれを上げる場が出てきちゃったから、まあ、YouTube はちょっと時間がかかるけどね、上げる X はもうその場でいけるからないけます、あのキーワードさえ入れればすぐ出てきます。ああ、うん、いやだからまあそれは、まあ営利目的っていうのが一番なのかもわからないし、そうですね、まあ、誹謗中傷につながるとかね、うん、まあ、そういうこともあるだろうし、うん、
まあだからまあ難しいけどな。難しいですよね。ただ NPB の方たちは、まあ、あの来てくれるファンの方にはやっぱり楽しんでほしいし、撮影も動画に関しても大変が楽しんでると思うよ、うん、一部の本当にねオタクみたいな人たちが、うん、まあ、それをやるわけでしょ、はい、うん、だからまあそれが困るんじゃないのですよね。オタクだったらオタクの席作っとけばいいのに、もう儲けて、儲けてオタクって書いてあって喋りもしない、じーっと構えてて、もしくはなんかメジャーリーグだと望遠で何センチ以上だとそれはあの持って入りませんよっていう、うん、規定があってな、はい、あるみたいなので、例えば望遠でも明らかにっていう方は例えば入り口でちょっと預からせていただきますとか、そういうふうな対応っていうのも、うん、あとあのだからオタク席作って、うん、みんなこれスチールかなんかをこう作っといて、うん、いや望遠効かないようにしとけ、もうできないようにね、もうできない、もうどんなでかいの持ってきたって、うん、そのスチールがあるから取れない、取れないの引っかかっちゃうみたいな、こんなやって持ってきたのにみたいなそうですよね。あとファンの方も隣とかに座っちゃうとやっぱ見えないとか、迷惑になるよ、迷惑だっていう、そんなさ、そうなんです、困るよ、うん、試合を楽しみたいっていう方にとってみれば、いやそうだね、うん、嫌だなっていうこともねあるでしょうし、何を売り子取りに来てんのかね、大ファンなんでしょうね、売り子を取るぐらいだったら飲んであげればいいだろうな、売り上げ、あでもだからあの売り子近くに来てほしいんで、そういう方たちは取った後に必ず買うんです、ビール何十杯って毎回飲んで、え売り子さんと近くになれるから、何十杯、はい、あのものすごい、ものすごい数買うんです、その子に会いに行くんですまあそういうことか、ただ球場側もビールの売り上げにつながるから、まあそうだな、なんかいたしかゆしというかっていうことなんだと思うんですよね。ね、すごい。すごい買いますよ、うん、あの本当に飲んでるのかっていうぐらいやっぱ買ってる人たちすごいんですよ。もう もうええわっていうのもね、 あるっていう。ただやっぱりこういう規定を設けてしまうとやっぱり野球場でできることっていうのが半減してしまうので楽しみが減っちゃいますっていうファンもやっぱりいる。まああんまり規制するとな、うん、まあ、堅苦しくなるしな。そうなんですよ、ね、でなんか変な行為というかさ、うん、いつも携帯こうかざさないのに、うん、なんかこうかざした瞬間に、そうそうそう、なんか人目を感じるとかさ、あとそこで多分トラブルも出てくるんですよ。あの隣の全然知らない人がお前撮ってるだろうとかダメだろうとか、そんなこと言うのいますよ。なんて言うんですか、まあ、施設警備団っていうんですか、そういうの。俺も携帯触ってるだけで戦いの時にあるからね、キャンプの時にですよね、そうそうそう、変なことあるのみたいなそうそう、だそうすると球場内でのそのトラブルっていうのはちょっと起きるんじゃないかなっていうのは、本当にやっぱり真面目にこのルールを守りたい人が、映画館みたいにしちゃいじゃん、もうマナーモードで携帯は開かないように、うんうん、あもうね切ってとかね、そうそうそう、うん、映画泥棒じゃないですけど野球泥棒みたいな感じで、ね、そうそうそう、いやそうだよ、うん、そこまで切ってそれでもう機内設定にして、あそうですね、そうそうそう、うんうんうん、しちゃうみたいな、まあ、もうしちゃえばいいじゃん、まあ、そこまでやらないと多分徹底はできないでしょうね。まあね、そこまでも NPB しないとは思うんですけど、まあ、しないとは思うけど、まあでも本当に何か規制作らないとさ、うん、やっぱこのままじゃもう野放しだもんな。そうなんですよ、うん、やっぱこうメモが盗撮されるっていうのは、うん、これはね、これはやっぱロッテ側のデータだから。そうですそうです、これは困るよね。いやこれはやっぱりそうですよね、うんうん、だからベンチもその外から取られんぐらいにしときゃいいのにもう囲っちゃうとかね、囲っちゃうとか何かするとか、それがもうオタク席作ればもうオタクですまあそういうことをしますみたいな感じのですかね。なので、まあ、2月1日から、まあ、一応施行されるということなので、一応まあこういうルールができたよってことは私たち一人一人は頭の中に入れて、いやもう絶対そうだよね、はい、その上で、まあ、もう試合を楽しむ、ルールの中で楽しむっていう風に変えていかなきゃいけないのかな。まあ NPP がね、はい、やっぱ司ってるわけだから、うん、それが決めたルールっていうのは、うん、どうしてもやっぱり従わなきゃいけないからね、うん、はい、まあ、我々も含めて、はい、まあ、もう社会っていうのはルールでできてるし、うん、ね、そのルールを犯すようなことはしないように、はい、そうです ねじゃないと野球がダメになるぐらいの、うん、そのつもりでね、うん、まあ、やっぱりそう
意識をしといた方がいい。もうどうせ作るんだったら。そうですね、どうせ始まるので、うん、ね、その中で皆さんやっぱりちょっと楽しんで、ルールを守って、はい、その範囲の中でこう楽しんでいければなというふうに思います。はい。